よっしゃ、ようやく着きましたね、島に。もうマジでさ、カッペイ長えよな。お、なんやこれ。待って待って待って、あ、こんにちは、こんにちはっていうかさ、明らかになんか見覚えのあるようなアイテムたちが売られてますけど、これ大丈夫ですかね。マリオでありますよねこれ。おや、てか今さ、シャチクルミチャンネルって言ってくれたよね、女の子。お、リスナーじゃん。おー、シャチクルミチャンネルってね。これは元気よく挨拶を返しておきましょう。てかさ、これひでえよな。大丈夫？赤コーラくるくる回ってるけどさ、これあれだよな、限定品の何かじゃないのこれ。なんでこんなもん島にあるの？ファイヤーバー。そうなん、これファイヤーバーっていう正式名称があったのね。知らなかった、初めて知ったわ。そしてメダルが16枚って地味に安いな。 OK、 よろしくお願いします。じゃあどうしよっかな、これ下の方に降りるか。あ、銀の斧くれるのか、ありがとうございます、感謝。これは感謝ですね。っていうかさ、ちょ、突っ込んでいいか、なんでこんなハゲ散らかしてんのこの島。何もないんだけど、まさかの何もない島みたいな感じに完全になってますね。よし、せっかく会ったから記念写真でも撮るか。よし、待っとくぞ。ここら辺でいいかな。お、来ましたね。っていうかさ、なんでそんな焼けてんの。俺さ、白くないか逆に。何それ、日焼け、日サロ行ったのか。おや、村から持ってきたもの、何かくれるの。お、楽しみだな、何くれるんかな。あ、なんだこれ、何でしょうか。クイーンの冠、いいね、めっちゃ似合うじゃん。まだ持ってなかったから最高に嬉しいぜ、ありがとな。おいおい、相変わらずくるくる回ってんな。トリプル赤コーラ、そのままやな名前。マリオカードでよくお世話になってたわ。まあ二度と見ることはないと思うので、ちょっと見ておくか。同感なんやそれ、いや都会とか関係ないでしょ。そしてこちらはハイヤフラワーと。いや、どれもこれもマリオで見覚えあるものばっかだな。っていうか、パックンがなんかパクパクしてるけど、ほんと大丈夫かこの島なんかいろいろね、心配になってくるよねこれ。もう改造島さ、マジでやめてくれないか。明らかにおかしいじゃんこれ。とりあえず金をさ、引き出すわ。よーし、金を引き出したぞ。っていうわけで帰ります。ぜひね、チャンネル登録も皆さんよろしくお願いいたします。チャンネル登録するだけなら無料でね、減らないものなんで、ポージーとね、少しだけしていただけるだけで非常にありがたいので、よろしくお願いいたします。ではでは、次の生放送と動画でお会いいたしましょう。じゃあね、みんなバイバーイ。